皆さんこんにちは、天音アーティストのあゆこです。本日は7月の14日になります。今日はですね、またこのタイミングで、今月サイクルが変わる日がやってまいりました。今度はですね、この14日から26日までが一つのサイクルの区切りとなります。このサイクルの、期間中、皆さんに意識、イメージしていただきたいことは、多くを語っていただきたいんですね。本当に言霊に出したりですとか、親しい誰かとたくさん話をしてみたりですとか、あとですね、こう自分から発信をしていくっていうようなこともすごく大事になってきます。それはですね、ひとえに、今月のテーマである核、これが秘められているんですけれども、たくさん語っていくことによって、何が生まれるか、今月は絆が生まれやすくなるんです。特にこの14日から26日までのサイクルは、ちょっとね、照れくさい言葉かもしれないんですけれども、絆、これをちょっと意識しつつ過ごしていただければ、より天運があなたを味方してくれます。ぜひそのことをイメージしながら過ごしてください。今日の天運カラーと天運ナンバーに行きたいと思いますが、今日の色は黄色。これはですね、どちらかというとちょっとゴールドもイメージしていただきたいんですね。そして数字は3でございます。この3という数字は本当に楽しいイメージの数字なので、今日はキラキラとしたね、ゴールドの色と、そして楽しい雰囲気の、イメージを持って一日過ごしていただくと、あなたに素敵な時間が流れると思います。天運アーティスト、あゆこでした。